はい、じゃあ今日はドラムの名称についてお話します。名前です。まずこれです。スネアドラムって言います。で次上に行きます。これがハイタム、まとめてこれタムタムって名前がついてるんですけども、分かりやすいようにハイタム、ロータムって呼んでます。ハイはまあ高いっていう意味ですね。ローは低いっていう意味となってます。ハイタム、ロータムで、フロアタム、これはフロアタムになります。で、下ですね、バスドラムっていう名前がついてます。で続いてこちらに行ってまして、ハイハットシンバル、クラッシュシンバル、ライトシンバルになります。もう一回まとめます。スネアドラム、ハイタム、ロータム、フロアタム、バスドラム、ハイハットシンバル、クラッシュシンバル、ライドシンバルです。これだけ覚えておけば、まあ、とりあえずは大丈夫です。以上となります。